を思い悩んでおるのじゃ。この世の苦悩を石に背負ったような顔しとったぞ。若いのにご苦労なこった。なあ、ミカト、お前さんはまだ7歳じゃ。だが7つとは思えんほど分別があり、思慮深い。まったく、ウババよりもよっぽど大人じゃわい。そしたら何か、ミカトは弱い300を超えるということか。それはないじゃろ。ちょっと待て、誰が300歳じゃ。お前のその大人びた様子を見るにつけ、私は悲しくてならんのじゃ。自分では気づいておらんようじゃな。悲しいことじゃ。お前はイレスパクルに来る前、一人きりで長い間放浪しておった。お前はたった一人で生きていくために、自分で何でもしなくてはいけなかった。その苦境がお前を図らずも育てたのじゃ。そして職を得るための、捨てられぬための術として、礼儀正しさを身につけた。物を凍るには大人に気に入られねばならぬから。その分別も思慮深さも悲しい渡世術というわけじゃな。悲しいことじゃ。ミカトや、お前は従者という大変な職についておるが、7歳の子供なんじゃ。遊びたいときは遊べばよいし、甘えたいときは甘えるがよいぞ。思い悩んでいるばかりではウババのようなひねくれ者に育つぞ。悲しいことじゃ。誰がひねくれ者じゃ。ミカト、何かつらいことがあったら一人で悩まなくてもよい。辛いことがあったら私の胸で泣くがよい。後で胸を借りてよいか。お前には貸さん。7歳はそこで何言ってんだよ、ばあさま、などというものじゃぞ。何やってんだよ、ばあさまたち。そうそう、こんな風にな。お前も北天を見習うがよいわ、ミカト。お、なんだ、俺を褒めてたのか。やっぱ俺って最高だよな。で、何の話。お前がこの間叱られて泣いたことを話しておったのじゃ。ついでに去年までおねしょしていたこともバラしたわ。お前の恥ずかしい過去はもはやタムイコタンのすべての民の知るところじゃて。うわぁ、何言ってんだよ、ばあさま。わわわ、冗談じゃよ。さ、ミカト、ポクテと遊んできなさい。
よし、本当は遊びたくないけど、お前と遊んでやるよ。バーカ、お前なんかお前で十分だよ。ちょっと待って、二人とも。隣村で怪しい魔力の影響による病が発生したらしい。まあ、あんなに遠い村まで遊びに行くことはないじゃろうが、気をつけるのじゃぞ。おい、ノロマ、早く行くぞ。遅すぎるぞ、お前。起きて、起きて、ミカト。ごめんね、でも起きてちょうだい。おはよう、ミカト。ごめんね、ミカト。これからミコの仕事に行くんだけど、一緒に来てほしいの。ミカト、寝ないで。あらあら、ミカト、それじゃ後ろ前よ。着せてあげるから脱いで。できたわよ。ミカト、立ったまま寝ないね。まだ朝早いから仕方ないけど、頑張っていきましょう。リムルルったら、これじゃあ夏でも風邪をひいてしまうわね。姉さま大好き。
出発しましょう。少しよ。ここよ、ミカト。これはね、霧の精霊の仕業なの。それでね、味方に霧の精霊を捕まえてほしいんだけど、できるかしら。そう、霧の精霊に今年一年人々を惑わせないでねってお願いしたいの。そのためにはまず精霊を捕まえなくちゃいけないのよ。毎年やってることよ。精霊にとっては遊びみたいなものなのかもしれないわね。捕まえられると嬉しそうにするから。じっと目を凝らせばすぐ近くのものなら見えるはずよ。それじゃあまず霧の中から私を探してみて。大丈夫よ。さあ、私を探してみて。その調子よ。それじゃあ今度は霧の精霊を捕まえて。私がおびき寄せるから、その隙にね。おめでとう。やったわね、ミカト。精霊さん、霧で森に潤いを与えてくれてありがとう。だけどね、人間は霧をとても怖がるの。だから人間が森を歩いているときは霧を晴らせてね。
それで今年一年霧で惑わされる人がいなくなるわ。帝のおかげでね。あれは狐の親子ね。霧の中で迷っていたんだわ。今日は大活躍じゃない。動物のほとんどは人間を怖がってしまうから。ねえ、帝はお母さんがいるあの小狐が羨ましい？よく怪我してるわ。手当てしてあげましょう。怖がらなくてもいいわ。私は傷を治してあげようとしているだけだから。落ち着いて。あなたの子供を傷つけたりしないよ。平気よ。親狐は子供を守るために必死になっていただけだから。しばらく痛いだろうけど、我慢してね。きっと良くなるから。この子たちが牙を剥くのも仕方がないわ。私たちは大自然の中で唯一無意味に相手を傷つけてしまう動物、人間なんですもの。そうよ。狩猟に楽しみを見出すのは人間だけ。相手を倒すために狩猟するのも人間だけ。どうやら親狐がこの子たちを呼んできたようね。みんなこっちへおいで。日向ぼっこでもしましょう。
お腹がいっぱいなのよ。言ったでしょ、クマやオオカミでも無駄な狩りはしないわ。姿形は全然違うし、血もつながっていない。だけどこの子たちは寂しさなんて感じないんでしょうね。だってこんなにたくさんの仲間がいるんだから。そうね、行きましょうか。